フィリピンパブを対象にした修士論文なんて聞いたことない。面白いんじゃないですか。店ってもうちょい若い女の人いないですか。おい翔太、結婚しろ。毎日食べれるよ。ミカを騙されてるんだって。騙されてない。結婚は今はできない。彼女は偽装結婚してるから。配偶者ビザで日本に入国させて自分の店で働かせる。大丈夫かいぞ。めぐちゃん、めぐめぐ。